どうも前原です、WRC7 やっていきたいと思います。ですね、 Day1 でしかも SS1 でね、車をボロボロにしちゃったんで、Day2 に入る時にはあんまり直せなかった部分がタイヤも含めて直せました。直します。なのでいいよ、これでね、マシンはきっと良くなったんで、今総合でも順位は変わらず今4位と18秒差ですね。これはちょっとここでの優勝は厳しいかな。せめてこの3位の表彰台を目指して D3 いきたいなと思います。それではね、開始していきたいと思います。Day3 はパワーステージのみとなっておりまして、 7.79km となっております。慎重に行かなきゃいけないんだけど、ポイントはね、ここでしっかりと取りたいので、やっていきたいと思います。この辺はほぼ変わらないんだよな。ではやっていきましょう。組み方したら多分曲がれない。右5、30右4、ショートイントゥー、左5、ヘアピン左、ドントカット50。ヘアピン右オープン80バンク。ブレーキイントゥーヘアピン左40、左3イントゥー右4ショート40、左4ショート30、右5ブレーキ、右2イントゥースクエア右30、左4ドントカット&右5 40、バンプイントゥー右4ドントカット40、右4ショート&左4 50、左4イントゥー右4オープンドン60、はい、左4メリーロング30、右3ショート30、右5アンド左3ショート40、右4タイトル3ロングキープイン、ウィントゥー左4ベリーロングタイトル3アンド右5ハードブレーキイントゥースクエア右ナローオープン右3アンド左4アンド左4、イントゥーオープンヘアピン右、イントゥー左5イントゥー右3ショートドントカット、イントゥー左4ロング100イントゥーキンス、右3キープイン30、左5アンド左3 30、左3、右3アンド左3 30、スクエア左ワイド40、左4
ショート100、右3ハイト、イントゥ左4キープインロング、イントゥ右3ロングハードブレーキ、イントゥスクエア右ハイトオーバーブリッジ、イントゥ左4イントゥ右4ショート、アンド左4アンド右5ショート、イントゥキンクス40、左4ハイト、イントゥ右3ハイト、ドントカット、イントゥ左2ショート、イントゥキンクス、ハンドフラット左、イントゥキンクス、右3ショート、イントゥシケイン左40、右4 40、右3ドントカット120、キープイン、イントゥ左2ショート、ドントカット30、右6ショート、イントゥ左3ハイト、アンド右4ハイト、アンド左4オープン、アンド右4イントゥトンネル120、フラット左、イントゥ左4ハイト、ショート50、左5ショート、イントゥ右3ショート、イントゥー高所ヘアピン左、イントゥー右2アンド左3ハイト、イントゥー右2ショート50、スクエア左60バンプ、右5 30、右4オーバークレスト、イントゥ左3ショート、アンドフラット右ハイト、イントゥ右3ショート30、アンド右3ショート40、高所右3オープン、イントゥスクエア右、アンド右5ブレーキ、イントゥ左2、イントゥ右3キープイン、イントゥオープンヘアピン左、アンド右4ロングキープイン30、右5ハイト、イントゥ左3ハイト、イントゥ右4ハイト、イントゥ左6アンドフィニッシュ。やっぱりねブレーキちゃんと踏まないとダメっぽい。これは本当ちゃんとブレーキを踏まないと曲がらなくなった気がする、コーナーの手前で絶対に減速しないと無理やりなんか曲がれなかった。前はね意外と前っていうか WRC6 は結構高速スピードで入ってってこううまく車の角度サイドブレーキ引きながらね角度変えていくと実はねそのまんまちょっと向きが変わってスッとこう高速コーナークリアできてたんですよ。そういうのがまあジュニアダブルRCカーだからかわかんないですけどまだまだねそういう運転ができない感じがあります。なのでもうちょっと走り込んでみてまあもちろんねダブルRが乗れるようになったらそういう運転試してみたいんですけどパワーがあるからねそういうのができるかもしれませんね。ただやっぱりコーナー手前でちゃんとね減速しないと曲がれなくなった気がします。まあそれはね個人的には非常にいいことだと思うんですけどね。
狭い道もそうだし、やっぱなんか本当ラリーの世界観っていうのはね、非常に再現されてるんじゃないかなと思います。そこが継承されてるんだね。リプレイに入る前に倒したオブジェは倒れてる、リプレイで最初から。それはね、変な意味で継承されてますね。まずはね、表彰台に乗れた、最低限乗れるというところまで来たんで、まあそれで良かったですね。使い回しな気もすごいするけどまあちょっと背景は若干リアルになっていいんじゃないでしょうか。OK ですね。それではね、パワーステージで4ポイントも取れたんで、とりあえずね今2番手にいることになってます。ジュニアなんできっとまあ、11人しかいないというのと、あとまあかな、 WRC はオジェが独走しております。あとそういった部分ムービーでも意外と頑張ってるんだね。それではね、ここで一回、動画切っておきたいと思います。それではまた。